ひずはです。めいです。アリアです。ネイラです。ピンク、バテ、ティー、ビー、始まるよ。イエーイ。はい、今日はですね、チェリオーです。イエーイ。はい、前回って言っても結構前なんですけど、レイラ王あったじゃないですか。見てくださった方は分かると思うんですけど、それと大体一緒でセリちゃんに関する質問とかを用意してあって、私たちはセリちゃんだったらどう答えるかなとか、何答えるかなって予想して、誰がセリ王に輝くのか競っていきたいと思います。イエーイ。自信ある方はいますか？はい、はい、遅れてあげたまあまあ、みんな自信あるってことで、みんな自信あるからお楽しみですね。それではどうぞ。1問目、セリの身長は何センチですか？待って待って、なんだっけなんだっけ、そんなの知らない。最近ちょっと伸びました。もっと分かんない、なんか分かった気がする。164センチ。でかい。はい、メイは159センチ。おー、アリアは161センチ。おー、ネイラは160センチ。おー、あれ、答えの VTR がこちらです。160センチです。ちょっと髪の毛持ったら、うん、そうショート動画かリールで159って感じがあって、そうなんですよ。それはもうセリが158かと。次の質問、セリの誕生日はいつですか？わかりますよ。私誕生日当日にボイスメッセージ送ったから。めっちゃ愛してるじゃん。なんか変な送られてる。はい、じゃあ次はレイラかな。私は8月22。おお、なんか違う気がする。顔が顔がありが6月28。おお、メイは8月20日。おお、ケズは8月20日。おお、ねえ、いや、8って書いてあるかな。なんか8は入ってると思ってたんだよ。8と2は入ってるなと思ってて。では、答えの VTR はこちら。8月20日です。ねえ、ここ合ってるよね。この6なかったなって。次の質問です。セリのチャームポイントはどこですか？顔のパーツか体のパーツか。顔です。顔。ゆずはから。笑顔。おー、はい。メイはまつげ。あ、なんかその気がしてきた。まつげ。おー、ほくろ。おー、あ、何がほくろかなみたいな。では答えがこちら。まつげが長い方です。イエーイ。ーやっぱり、うん、そうだよね、長い方ね。次、人間以外で何になりたい？ユズハから答えどうぞ。犬。おー、猫みたいな。メイは猫です。猫。猫。猫。うさぎ。おー、じゃあ正解はこちら、犬です。なんで？自分がめっちゃ犬欲しいので、一回入れ替わってみたいです。なるほどね。犬なの？犬？猫だと思う。ポイント。次、一番最近上げた TikTok は？待って、わかんない。髪型はおろしで、確か。で、服、そんな感じじゃん。こんな感じの。うでらの回答は？それ。それで。あ、いや。やばい。見てない。髪の毛がツインテールで、うん、で、なんか服が合唱の動画あったじゃないですか。あれだった気がします。あの服は分かんない、洋服とか分かんないんですけど、間違いなくあなたは私の天使だったと思いました。おー、正解はこちらです。あ、謎動画です。やってみて。あんな恋初めてだったの、大好きが分かったのっていうやつね。っていうやつです。正解、めいちゃん。うん、やった。おー、めいにポイント。やった。なんかめいちゃんはその一個前でした。あー、嬉しい。そうか。じゃあ次、この世で一番怖いものは？これはね、当たる可能性あるよね。これはゆずはから答えを。おー、私は銅像。怖い。虫。いや、私わかんない。
え、なんかすごい変な回答してる。なんか時計のあのキンコンカンコンの音。わかんない。答えがこちら。あの虫なんですけど、ギジギジとかなんかいう気持ち悪いのが怖いです。えぇ、虫だよね。だよね、思った思ってた。次、小さい頃の将来の夢は？釣りっぽい夢だった。レラが、はい、ダンサー。おー、確かに。ダンサー。おー、メインをダンサーって答えようとしたんですけど、アーティストにしました。おー、夢は歌手です。あー、でもみんなそんな感じで言う。うん、うん、うん。ダンサーです。おー、ダンサー。うわダンサーが夢だったの。でも一発目にこれ思い浮かんだ。すごい、最初のプリキュア絶対これだわと思ってずっと絵描いてたんだ。すごい、すごい。次、渾身の一発ギャグをしてくださいって言いました。なので、みんなは渾身の一発ギャグをしてください。え、するあ、なるほど。セリがしそうな一発ギャグをしてください。じゃあ、ゆずはから一発ギャグ。何がある？これ、すいませんっていうギャグあるじゃないですか。うん、数字ですか？それね。はい、次に。ちょっとセリちゃんならやってくれそうかなって思ったんで、やります。皆さん、こんにちは。原田セリです。よろしくお願いしますっていうブリッコの自己紹介にするんじゃないかな。いきます。布団が吹っ飛んだ。はーって布団が吹っ飛んだ。え、そんなすごい。2人の声が一緒だね。こちら、おいしい。皆さん笑ってくださいね。トイレ、トイレ。そういう感じ。難しい。アリアとレイラ惜しかったね。そうね。次、最後の質問。セリにとってピンクラテ TV って？じゃあレイラから。青春であり大切な思い出。おー、いい。すごい。成長させてくれ、させてくれる愛のある場所で。おー、素敵。はい、メインは楽しく成長できる。うん、いいね。ゆずは全国のみんなを笑顔にできる場所。あー、たくさん学ぶことが多いし、やっぱり自分がまだまだだなって毎回気づけるけど、すごい成長させてくれる場所だと思ってます。あ、ちょっと当てますよね。お、2人正解だった。やったやったやった。やった。セリー王に輝いた人をね、発表してもらいます。セリー王に輝いたのは、めいちゃんとアリアちゃんです。イエーイ、すごい。ありがとうございます。また今だね。ということで、アリアとメイはもうセリのことバッチリだね。バッチリバッチリ。そうだよね。一心伝心みたいな。出しました。 LINE なくても。え、でも結構みんな分かってたね。うん、結構結構。ちょっと難しい問題が多かった気がするけどね。え、どうだった？楽しかった。楽しかったんですけど。結構問題が難しかったよね。もっとせいちゃんのことを知れたかなって思います。あの、全問正解できた子いるかな？できたらコメント欄で教えてください。もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。